こんにちは、もとこです。本日ご紹介する作品はこちら。こちらの沢田一斗さんの、プニーエコという糸で編む一玉で編めるモチーフ編みのミニバッグの作り方をご紹介したいと思います。で、こちらの糸なんですけど、こちらの糸、このプニーという糸はもともとあったんですね。沢田さんでもあって、ポリエステルのすごくパフパフした弾力のある糸で、弾力とこう伸縮性のある糸で、すごくこう膨らみのある作品が作れるすごい可愛い糸だったんですけど、なんとこちらがこうエコマーク認定をされたということで、このエコマーク認定される手芸糸、手芸糸の中ではエコマーク認定が初らしくて、すごい環境にも優しい、編んで楽しい、環境にも優しいっていう糸になってます。こんな感じ。それでね、この糸自体がすごい膨らみがあって可愛いので、このなんかせっかくなので、こうモチーフ編みとこのパブコーンを使って、この立体感が出るような作品にしようと思って編みました。で、一玉なので、まあそんなに大きいものは作れないので、何入れるのぐらいのちっちゃい、まあお財布とかぐらいは入るかなっていうミニバッグを作ってみました。すごい可愛いですよね。で、このモチーフもなんかすごい可愛くできたので、これでまたなんか別のものも作りたいななんて思ってるんですけど、これが一玉で、しかもね、結構もう一玉というかモチーフ編みも、全部で4段ぐらい、確か4段ぐらいで編めるモチーフなので、すごい簡単にできます。なので皆さんもぜひぜひ作ってみてください。ちなみにこのプニーエコは2色展開で、この2023年春の新作らしいです。新作糸ということでプレゼントしていただきました。ありがとうございます。はい、ぜひぜひ皆様もね、そのプニーエコ触って、もう触らないとちょっとね、なんかやっぱりちょっとこう分かりにくい、なんです、画像より触った方が糸のパフパフ感とかがすごい伝わりやすいので、ぜひ一回触ってみてもらいたいなと思います。ちなみに冬、秋口ですね、秋口に編んだあのカーディガンですね、あれに使った糸が沢田糸さんのラポリという糸なんですけど、あれがこのポリエステルの糸とウールがこう混ざった糸で、これがポリエステルだけの糸なので、すごく軽くて可愛い糸になってます。ぜひぜひお手に取って試してみてください。はい、じゃあまずこの糸の詳細ですね。糸の詳細、オンラインショップの URL も概要欄に記載するので、もしよかったら見てみてください。あとチャプターも記載します。あと私のこの編み図はこちらどうしようかな。こちらの編み図も載せるかどうか今ちょっと迷ってるんですけど、まあ、編み図を販売しているオンラインストアの情報とか SNS の情報も概要欄に記載してあるので、もしよかったら見てみてください。それでは早速、編んでいくぞー。本日はこちらの糸を使用していきます。プニーエコという沢田一斗さんからこの春出た新作の糸になります。エコマーク認定のマークがついていて、手芸糸としては初めての糸、エコマーク認証だそうです。やっぱ環境に優しいとか地球に優しいとか、そういうことも考えていける、そして編み物も楽しめるっていうのはすごく素敵なことだなと思っています。で、お色はこの029のライトローズですね。で、もともとプニーという糸が沢田糸さんであるのですが、まあ、それの仲間という形ですね。で、ポリエステル 100% 35g あります。そして今日はこの7号針を使用していきます。それでは編んでいきます。1段目は鎖に8目を輪にした作り目に長々編み4目の玉編み、そして鎖5目玉編み、鎖3目玉編み、鎖5目というふうに丸く編んでいきます。で、この5目3目ですね、これを順番に編んでいきます。立ち上がりは鎖3目を編んで、途中までの長々編みを3目編んで、玉編みを編んでから鎖3目、そして玉編み、鎖5目って感じで編みます。それではまずは作り目ですね。作り目は鎖編みを8目、そしてそれを輪にします。こんな感じで輪を作ってから鎖編みを1、2、3、4、5、6、7、8目、8目編めたら、この1目目のこの鎖1本、これにここのみ拾って、引き抜き編みをして、ちょっと
これで作り目ができました。したら1段目を編んでいきます。立ち上がり鎖編みを3目、で長々編みを途中まで3目編みます。長々編みなので糸を2回針に巻きつけてこの輪の中にスポッと入れます。そして糸を引き出したらこの2本ずつ引き抜いていきます。長長編みですね。であとこれを2目繰り返します。この立ち上がり鎖3目を長々編みの1本とカウントするので今これで4本針にかかってます。そしたらこの4本を一気にこの糸をかけて引き抜きます。これで長々編み4目の玉編みができました。そしたら次鎖編みを3目、そしてまた長々編み4目の玉編みですね。途中までの長々編みを4目編んで、はい4目で今ここに5本かかっててこれを一気に引き抜く、それで玉編みができました。そしてここから1,2,3,4,5目、こんな感じでぐるっと図案通りに編んでいきます。1段目ここまで編み終わりました。そしたらこの玉編みですね、この玉編みのここに針を入れて引き抜き編みをします。これで1段目が完成です。次2段目ですね。2段目は、まず引き抜き編みでこの鎖編みのここまで移動します。そしてそこから立ち上がり鎖1目で細編みを編む。そしてこの鎖5目を束ですくって長々編みを 1,2,3,4,5,6,7,8目編みます。そしてこの鎖3目を束ですくって細編み、長々編み8目、細編みというふうにぐるっと編んでいきます。それでは2段目編んでいきます。まず隣ここですね、この鎖編みのここに引き抜き編みで移動します。こんなふうに、そして立ち上がり鎖編みを1目編んで細編み、ここから編み始めていきます。次長々編みをこの鎖編み5目を束ですくって8目編みます。針に2回糸をかけて長々編み2目目、3目目、はい、今これで8目編めました。そしたらここの鎖3目を束ですくって細編みを編みます。はい、これを繰り返します。2段目ここまで編みました。そしたら1目目の細編みの頭の鎖に針を入れて引き抜き編み、はい、これで2段目が完成です。次3段目を編みます。3段目は、この長編み5目のパブコン編み、そして鎖2目、長編み鎖2目、そしてこの角の部分は長々編み2目、鎖3目、長々編み2目という風に編んでいきます。そしてここから編んでここで編み終わります。そしてそこから鎖編みを73目ぐるっと編んでここにつけるという風になっています。まず編み始めは立ち上がり鎖編み3目、鎖編み3目を編んでこの立ち上がりですね、そして長編み4目、そしてこれな立ち上がり鎖3目を長編み1目とカウントするのでここでパブコンを1目編むというふうにぐるーっと編んでいきます。編んでいきます。まず立ち上がり鎖編みを3目ですね。そしてこの同じここの細編み、ここに長編みを4目編み入れます。そしたら一旦針を
外して、この立ち上がり鎖3目3目目に針を入れて、この輪に針を戻して、この輪をこっち側の左側の輪を引き抜きます。これでパブコーンが編めました。そしてパブコーンは最後にここにキュッと鎖1目を作ります。そしてここから鎖編み2目で、長編みをこの前段の長々編みを 1,2,3 目目に編み入れます。そして鎖編み2目。そしたら次は角の部分ですね。角の部分はこの8目のこの真ん中に割り入れます。長々編みを2目ですね。1目2目。そして鎖編みを1,2,3目。そしてまた長々編みを1目2目。こんな感じでぐるーっと編んでいきます。で次鎖2目、長編み、そしてまた鎖2目を編んだら、今度は長編み5目のパブコーンを 1,2,3,4,5 目。長編みが5目編めました。そしたら1目目に針を入れて、針を戻して引き抜いてキュッと、こんな感じです。これを図案通りぐるーっと編んでいきます。ここまで編めたら、ここから鎖編みを73目編みます。こんな感じで鎖編みを編んでいきます。73目編み終わりました。そしたらこの1目目のパブコン編みの頭の鎖に引き抜き編みでつけます。はい、これで3段目が完成です。そしたら次4段目。4段目はまず鎖編み3目で立ち上がって長編みを編みます。この前段が鎖編みの部分は鎖編みを束ですくって長編みを編んでいきます。そしてここの長々編み2目の間を束ですくって長編み5目のパブコーン、そしてこの角の部分長編み2目、この前段の鎖3目を束ですくいます。そして角は鎖3目また長編みというふうにぐるーっと編んでいきます。そしたらここから先ですね、ここはここまで編み終わったら鎖3目を編みます。そしてここの 1,2,3,4 5目目ですねを裏山のみを拾って細編み、そして鎖3目、鎖編み3目飛ばして細編み、鎖3目細編みというふうにぐるっと繰り返してここに編み終わります。それでは4段目を編んでいきます。まず立ち上がり鎖編みを3目ですね。そしたらまずこの前段のここの鎖編みを束ですくって長編みを2目編みます。そしたら次はここの長編みの頭の鎖に針を入れて長、そしてまた長編み2目は前段の鎖編みを束ですくいます。はい、そしたら次パブコン編みですね。この長々編みの間にこんな風に針を入れて編んでいきます。あ、長編み5目のパブコーンですね。で図案ではここまで編めたら、まず鎖1目を編んでパブコーン、長編み5目のパブコーン、はい、そしてまた同じように
引き抜いて、そしてまた鎖1目を編んだら、今度はこの角の鎖3目を束ですくって長編みを2目、そして鎖3目、そしてまた長編みを2目、はい、こんな風にしてぐるーっと編んでいきます。ここまで編めました。そしたら最後このパプコン編みの頭に針を入れて長編み編みます。そしたらここから鎖編みとコマ編みでハンドルの部分を編んでいきます。編み入れる場所に印をつけました。そしたらまずは鎖編みを 1,2,3 目編んで、ここは1,2,3,4 目飛ばして5目目の裏山を拾ってコマ、次は 1,2,3 目、1,2,3 目飛ばして4目目に1,2,3 目、1,2,3 目飛ばして4目目にコマ、こんな風に編んでいきます。そしたらここまで編めたら、この立ち上がり鎖編み3目3目目に針を入れて引き抜き編みをします。これで4段目が完成です。そしてこれをもう1枚作っていきます。こんな感じで2枚完成しました。そしたらこの2枚を剥ぎ合わせていきます。そしたらこの2枚を剥ぎ合わせていきます。2枚そうですね、引き抜き編みで剥ぎ合わせていこうかなと思っています。そしたらこのここに鎖編みがあって、鎖の目が 1,2,3,4 本あるんですが、この内側の1本ずつを拾っていきます。そしたらこの向こう側にも針を入れて糸をかけて引き出します。そして隣の目の内側1本、内側1本を拾って引き抜き編み、内側1本、内側1本拾って引き抜く、こんな風にして引き抜き編みで閉じていきます。もう編み方は基本、閉じ方ですね、まあ、基本自由でいいかなと思っていて、コマ編みでぐるっと閉じてもいいし、針でくるくるとかがって閉じてもいいのではないかと思っています。はい、こんな感じでめちゃめちゃちっちゃいバッグが完成しました。サイズです。横が18センチ、高さが14センチですね。そしてハンドルが33センチ、そして重さが27グラム、一玉以内で完成します。いかがだったでしょうか。プニーのパフパフの糸で編む何入れるのっていうミニバッグ、かわいいですね。ぜひぜひ編んでみてください。編み終わった方はもうあれもう編んじゃったってぐらい早く編めるかなと思います。はい、最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またねー。